それではこの番組のルールを説明させていただきますラブイズブラインドでは外見ではなく心のつながりだけで結婚相手を見つけていただきたいと思います、はい、皆さんにはこれから10日間男性はこちら側で,で女性は壁の向こう側で過ごしていただきます 女性と交流、つまりデートができるのはこちらにあるですねポットと呼ばれる個室のみになります壁で隔たれまして相手の姿を見ることは皆さんできません壁の向こうから聞こえる声を頼りに心のつながりを深めていただきたいと思っていますえそして ホットでのデートを重ねて一生の伴侶だと思える方が決まりましたらプロポーズをしていただきます。